プラチナあたりが一番広かった気がする。感動かな。なんでドバイだとこれ感動くる。いっぱい来る。何かするためには相対性に使わなきゃいけない。これさ、してさ、2番目だけ2番目。本日も相鉄線をご利用いただきましてありがとうございます。次は横浜終点です。各車両には優先席がございます。お年寄りやお体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。Thank you for using Silvus Line. The next stop is Yokohama Terminal. There are priority seats reserved for elderly and handicapped passengers, expecting mothers, and passengers accompanying small children. 现在流行什么？金刚就不穿不在手上的，金刚孙悟空的那个放在头上那个嘛，放在手上就是。男生把它戴上这个，要男生亲自把它拿下来放在头上。你知道吗？猪八戒长得还可爱，然后就忘了，在上次的老一把。你没感觉唐先生跟孙悟空觉得他们本来相爱的，明明菊花一紧，就是印象里面唐僧明明是男的，然后两个男的相爱啊那种，就那种嘛，这是肯定嘛，现在微博刷到了。你看这个好看吗？你看。だいぶ先まで行くのもあるんですけど、16時代这个金刚菇跟以前的九眼真是那种讲说这个是爱的金刚菇，戴上它就喜欢它的，因为喜欢它才会保护它。確かに親さ、親いないから。いや、てか、いじったことなかった。あれいじったからね、塩ペロにやって。それが数日ぐらいです。这个子母王，这个是这样吃，这个是上。資源がある程度たまに、マネージャーの状況下でやるときなんか、
発してたんで、センターがいたりとか、山田なんだろうな、なんか急になんか2000とか3000とかしてたやつ。高一の1年間をね、俺よくわからんの、原田クソ原田と一緒に行ったから2年目やもん。そいつの名前が3年目でこれでいい。年目ってそう思ってるなって。かわいい。基本的に形成が来ないんだよ。ジャービスで調べればいいと思うんだけど、結局調べなかった。そこにテレビがそこにウィーンってじゃあキッチンに寝た俺じゃあバイトから帰ってくる12時無理だったあれ眠いらしいんだ大体マジで見ないと多分9時だから本当にやりたい時はお願いするよ暖房もないです暖房もないです飲んでもらえてまあおじさん花見でああやってらっしゃる今日さ